ミック馬の骨電気外転、年中無休でお待ちしてます。こういう本好きなの？こんな系とかは割と好きです。あー、そうなんだ。先輩はエロ本とか嫌いなんですか？え、いや、そんなことないよ。男女二人が密室でエロ本にシール貼り、何も起こらないはずが。何言ってんですか。馬の人たちって変わったあだ名ついてる人多いですよね。またコスプレしようね。すごい、漫画ソムリエ、新世界の神。ゆくゆくはプロになって八神川千一郎先生を超える作家になります。今日バイト終わったらうち来て。は？エロ本大好き人間ですから。もうやだよ、眠たいよ、寝たいよ。いらっしゃいませ。いい写真がたくさん撮れましたですぞ。ジョナタロウさんの漫画大好きですから。みんな揃ってるし、今からパッと行こうか。私はエロ本大好き人間です。何告白？打ち上げです。